さあ、そして衝撃映像が手に入りました。17日の土曜日に行われました J1 第29節横浜 F マリノス対名古屋の試合中に、ストイコビッチ監督が後半40分幻のゴールで初の退席処分を受けるという珍しい場面があります。これ中継映像になかったんですよね。なかったんですね。だからまだ見てないんですよ。ご覧いただいて、スカウティングの映像、これでしょ。これ今キーパーが蹴ったボールを、これで、これが入っちゃうんだ。すごい。で、ガッ、あ、両手上げました。拍手。初めて見た。これキー、これダイレクトですよ。かっこいい。で、直で入っちゃう。これ、まあ、なんか退場になったわけですよね、これでね。ちょっとこう審判を、まあ、侮辱というか、その前からいろいろあったそうですけどもね。これはでも、もう一回見えない。見ましょう、見ましょう。いけますか。すごいね、これ。キーパー蹴りました。まあ、怪我人が出たんで外蹴った、あのバウンドしてませんよ、ダイレクトピクシー怒る。これね、でもね、うん、あの多分これ何回やっても入んないと思うんですよ、はい、あのピクシーがやっても、はい、ストイコビッチ、ミスターがやっても、はい、でもこの一発で決めるとこがスターだっていう、ね、スターなんでしょうね。持ってるんでしょうね。あれ絶対あんなうまくいかないですもん。あのいくらストイコビッチうまくったって。キミノさんがスタジアムに行かれてたそうですけども、うん、スタジアムかなり盛り上がったそうです。いや俺今本当に初めて見たけど、すごいね。すごいですね。多分今シーズンのベストゴールこれじゃということで今日はこの辺でございます。さよなら。